では、始めさせていただきます。こんにちは。こんにちは。今日お時間いただいてありがとうございます。大丈夫です。じゃあ、小垣さんにお電話いただいたので嬉しくてすぐ飛んできました。そうですね。チラシ見て、そうです。いただいてそうです。チラシ見たら分かりやすかった。いかがですか？蓄電池っていう言葉自体は知ってたんで、そうなんですね。どうなのかなっていう、軽い感じで、はい。ありがとうございます。やらさせてもらいました。結構やっぱり蓄電池って人気なんですね。ほとんどがもうやっぱり太陽光つけてらっしゃる方、蓄電池と相性いいよねっていうさらっと聞いたことあるなっていう方が多いので、よく聞かれるんですけど、ちなみに太陽光はいつごろされたんですか？確か3年前かな。3年前ですね。じゃあ結構売電も今いい時ですか？売電が42円。いいですね。早めにされると一番いいですね。やっぱり太陽光設置された理由っていうのは？やっぱり電気代が下がるっていうのを聞いてたのと、あとは補助金があるからっていうのが、やっぱり両方で代表されてる。奥さんがやっぱりつけたいっていう、その旦那さん。いや、きっかけはやっぱり嫁ですね。嫁がやっぱり電気代どうしようかっていう時にちょっと興味あるっていうので一緒に話を聞いたら、いいかなと思って。そうなんですね。結構家新しいですね。そうですね。まだまだ太陽光つけて間もない頃なんで、4年前ぐらいですね、家建てた。じゃあ本当に家建ててすぐ太陽光つけた。そうですね。ということですね。で、奥さんが電気代ということで。初めは。高いんですか？電気代当時は高かったですけど、今はやっぱり太陽光があるんで、どうだろう。僕は具体的なのは分かんないですけど、大体8000円ぐらいじゃないですかね。だいぶ安くなってくる。3人家族で暮らされてると、おそらく1万2000円ぐらい、もともと高かったんじゃないかなと。高い時はそのぐらいいくけどね。やっぱり行きます。季節にはよりますけど、そうですね。一番いい時に太陽光つけてるので、やっぱり私も感じてます。いいなと。私も家持ってるんで。そうなんです。そうなんですよ。太陽光つけてるんですよ。で、蓄電池を今実はこれからつくとこなんですよ。なので今期待してるんですけど、いいなと私もこんぐらいでっかい家だったら大きくなりますので、いいなと私も感じてました。で、今日実は私なんで来たかっていうところなんですけど、実は蓄電池買ってもらいたいなとは思ってるんですけど、一番の思いって蓄電池私実は知ってほしいっていうのが大事なんです。ほとんどやっぱり蓄電池知られてないんで、太陽光と先ほどおっしゃられて相性いいんですよ。私もですね、自分もつけようと思ってるぐらいなんで、やっぱり知ってほしいな、いろんな人に買ってほしいなっていう思いがあるので今日来てます。それをですね、簡単にちょっと説明はしていこうかと思ってます。ちなみに蓄電池は家建てられた当初って知ってました？蓄電池ってのあるよと言われたことってないですね。その時はなかったですね。実は3年前に蓄電池つけようと思っていくらぐらいするかってご想像つきますか？分かんないですね。いくらぐらいですか？分かんないですね。多分ですね、太陽光つけられた人よりも高いですね。結構高かったんです。で、今どうしてここでまたちょっと蓄電池考えてみようかなと思われたんですか？やっぱり電気代がまず下がるっていうのがイメージもありますし、電気、停電とかなった時にあったら安心かなぐらいですね。でもやっぱり電気代が下がるからっていうところと、実際にいくらするのかなっていうところが、そこなんですね。やっぱり皆さんそこが気になるところで、やっぱり太陽光をつけていらっしゃると当然ながら経済効果って大事じゃないですか。安くなるよね。そうですね。でさらに蓄電池つけたらもっといいんじゃないの、やっぱり皆さん思われてますので、で実際これどうなのかっていうのはですね、ここちょっと後々ご説明したいと思います。ちなみにじゃあ導入したら電気代を下げるっていうのが1点目と、安心もちょっとあったらいいなっていうところが、将来的に使いたいなと思われてるんですね。ちなみに蓄電池説明って私以外から受けたことありますか？いや、初めてです。ないんです。ネットで調べられてるかもしれないです。あんまり。そうなんですか。あんまりしてないですね。わかりました。じゃあ分かりやすく私の方から簡単に説明してようかと思います。お願いします。いいですね。蓄電池って今私の方でこういうツールを用意しまして、どんなものかというとですね。で、一つですね、やっぱり蓄電池ってあってなんでいいかなと思ってるのは、私もやりたいなと思ってるのは、太陽光ある方は蓄電池にはもちろんスポンサーです。これ皆さん意外に思われるんです。どういうことですか？普通なくてもいいと思うじゃないですか。で、太陽光で損っておかしいなと思って、今売電してますし。
でもこれ後々なんですよね。結局売電って今42年ですよね。何年間ですか？今10年。そうなんです。その後聞いてもなんかわからないっていう話が多いし、はい、まあ下がるっていうのはなんとなく聞いてますけど。ああ、そうなんですね。はい、大体いくらぐらいだったらまだいいかなと思います。まあ40円ぐらい。40円40円ぐらいだったら42円から40円、そこやったら許せます。なるほど。ちょっとですね、それだとがっかりするのが大きくなるかもしれないです。それをもうちょっと説明します。実はそこが損するよっていうポイントなんです。なので、じゃあどうしたらいいのっていう部分を説明させていただきたいと思います。でまずですね、蓄電池ってそもそも何っていう質問が多いので、簡単にですけども、蓄電池がどんなことできるかだけお話しします。まあ、すっごい簡単に、これだけです。貯めて使うっていう機能がシンプルな機能です。ただこの貯めて使うっていうのがですね、時間帯によって得するっていうのは実は蓄電池なんですね。で今おそらく太陽光とオール電化されてますので、時間帯別電特契約になってますよね。でそれは夜間が安くて、昼間が高いっていうプランをご存知だと思うんですけども、で今太陽光もつけられてますよね。となった時に今太陽光の売電というのを簡単に説明しますと、余剰電力っていうのを覚えてらっしゃいます。余った電気。そうですね。家で使って余った電気を売ってるよと。でさらにですね、実はこの夜安い電気を貯めて、なるべく昼間の高い時間帯に貯めた夜安い電気を使おうっていうのはこの蓄電池なんですね。で今でいうと大体夜10円ぐらいの電気を貯めまして、昼とか、真昼に使っちゃったらまずいんですね。太陽光とかですけど、明け方とか、そうなんです。夕方とかですね、分けて使うのが実は理想的なんです。なんでなんですか？これがですね、実はこの節電省エネの方に関わってくるんですけども、後ほどダブル発電という言葉の定義を説明させていただいてますので、実はそこがダメっていうのはまず1点あるんですよ。その注意ポイント、太陽光ついているから、それがもう損しちゃうんですよ。なので基本的にはダメな時間帯が存在します。なのでまずは安い電気を貯めて、高い時にそれを放電しましょう。で、2つ目のメリットっていうのが、この非常時ですね。やっぱりこの皆さん、当然ないよりいいよねっていうお話になります。特に今、ニュースでも富士山とか、ああいう火山帯ですよね。富士山もなんか噴火危ないと言われてますし、最近ですと御嶽山とか、鹿児島も噴火しましたけども、ああいう噴火であったり地震っていうのがありますので、やっぱり安心安全をどうしたらいいかっていう方が増えてます。で、3つ目ちょっと見にくいんですけども、この太陽光発電とあとケムスとかですね、全てを合計するとよりいいよというものになっています。これも後ほど合わせて説明をさせていただきたいと思います。で私たちがですね、今説明するのは1つ目ですけども、全部でですね、大体皆さん4つの意識から蓄電池を入れたいなと思われるんですね。この4つの意識。でそれぞれ何かと言いますと、当然ながら太陽光やっぱりつけてらっしゃる方も A、この節電省エネ、電気代ちょっと安くしたいなと思われる方がやっぱりほとんどです。できるんじゃないのか。他の方はですね、電気が安くなったり、貯めて使うことで、太陽光と同じで環境貢献いってるんじゃないのか。もしくは、ちょっとおっしゃっていただいた非常に使えるんじゃないのか。圧倒的にこの A と C の方が多いんですけども、あとは最先端でいいんじゃないのかというのが多いんですけども、小脇様の場合はもう今、この2つ、ご興味をおあります。C はおまけかな。おまけですね。やっぱ A ですね。だからその部分で、じゃあこれつけたらどう得するのかという部分をですね、簡単にお話しさせていただきたいと思います。実はここなんですね。まず、この蓄電池の経済効果についてということで、今実は私が一番初めに言ったのが、まず蓄電池自体の効果について。これ太陽光に関係ないです。蓄電池のみでの効果としては、安い電気を貯めて、10円で貯めたものを27円の時間帯に使いましょうというのは簡単な効果になってきます。で、このメリットさらに1から4まであるんですけども、今ちょっと私が簡単にご説明だけしましたね、1番について。小垣さんのお宅の場合、10年間固定借取制度、42円からありますよというものになりますので、ここをどういうふうにその収量を使っていくかに一つはなっています。で、メリットに、これご存知ですよね。電力自由化って聞かれたことはありますか？ありますよね。なんか新聞とかで聞きますね、来年から。そうなんです。実はこれもあるんで私はお勧めしたいんですよ。これ何かと言いますと、電力の自由化っていうのは今このエリアですと東京電力さんですねから電